こんにちは、おさおチャンネルです。今回は関西空港から京都駅まで空港リムジンバスで移動していきます。私は現金で購入しましたが、クレジットカード用の券売機もあります。第1ターミナル8番乗り場から8時50分の便に乗車します。乗車するバスがやってきました。運行は阪急観光バスさんの担当です。乗車券は降車時に回収なので、なくさないようにしましょう。最後部にはトイレがついているので安心ですね。車内はこんな感じの4列シートです。この便の乗車率は 30% くらいでした。京都駅までの所要時間は約1時間30分です。この日は月曜の朝ということで、各所で渋滞が発生しているようです。後の工程に影響が出なければいいのですが、関空連絡橋を渡り切って臨空ジャンクションから阪神高速4号湾岸線に入ります。泉大津港に停泊する新門司行き阪急フェリーが見えます。助松ジャンクションで阪神高速を離脱します。堺ジャンクションからは阪和自動車道に合流します。ここでこの路線についてご紹介します。関西空港から京都駅八丈口のリムジンバスは1日21便運行されています。阪急観光バス、関西空港交通、京阪バスの3社共同運行となっています。一部の便を除き、関西空港の第2ターミナルから第1ターミナルを経由して高速京田辺、京都駅八丈口へと向かいます。関西空港から京都駅までの所要時間は約1時間半。運賃は片道2600円、往復4600円です。また日帰りで往復する場合は3600円とさらにお得に利用できるようです。支払いは紙の切符を事前に購入するほか、各種交通系 IC カードも使えます。あと1点注意が必要なのは、京都発の便は予約制となっていることです。ウェブもしくは電話で予約をする必要があります。 IC カードで支払う場合でも事前に電話で予約する必要があるようです。詳細については概要欄にリンクを貼っておきますので、確認されてみてください。ところで、もっと安く京都まで行ける手段はないの？そんなことをお思いの方もいらっしゃるのではないでしょうか。そんな方にはこちらの切符をご紹介します。南海電車と大阪メトロ、阪急電車を乗り継いで京都まで行けます。お値段はこのバスの半額以下となる1250円です。ただ乗車する列車は一般の通勤用車両で、乗り換えも 1,2 回必要です。大きな荷物を持った方には正直おすすめはできません。近いうちにそちらのルートも動画でご紹介したいと思ってます。バスは阪和道から近畿道を走り抜け、門真ジャンクションから第2京阪に入ります。
第二京阪道路の本線上部に設置された京田辺パーキングエリアに入っていきます。パーキングエリア内のバス停に停まります。降りる方はおらず、すぐ発車となります。トンネルに入ったところで本線に復帰します。京都市内に入ってきました。上鳥羽出口で第二京阪道路を降ります。高速を降りると終点京都駅まではあとわずかです。途中若干渋滞している区間がありましたが、ほぼ定刻の到着となりそうです。やはりこのバスの最大のメリットは乗り換えがないということでしょう。ただ関西空港から京都駅には JR の特急電車はるか号も直通運転しています。先ほどご紹介した安い手段もありますし、お財布や気分と相談しながら手段を選んでみてはいかがでしょうか。安全運転で送り届けてくださった乗務員さん、本当にありがとうございました。ちなみに逆方向関西空港行きの乗り場はホテル京阪京都グランデ1階、こちらに京阪バスの案内所があります。乗車券の購入もこちらでできます。案内所正面の H2 番乗り場から出発となります。今回も最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。よろしければチャンネル登録や高評価もしていただけると嬉しいです。それではまた別の動画でお会いしましょう。